の部屋にお帰り。 NCT127 ユータのユータアットホーム。この番組は NCT127 のユータが僕の部屋に皆さんをお招きしたようなアットホームな雰囲気でお届けしています。今日もフォアさんをゲストにお迎えしています。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。3週間も引き続きありがとうございます。本当にありがとうございます。お忙しい中。いえ今週がラストとなりましたが、そうです。フォアビートイットフォアズワールドという番組を、この番組と同じく JFN 系列でやっていたと聞きました。はい。当然ですが何もかも先輩。まあ、ちなみにその時はどんな感じで DJ をやられていたんですか？その時はなんか30分ぐらいの尺だったと思うんですけど、はい、なんか日本語がその番組のおかげで上達した。同じくです。そうですか。同じくです。僕関西人だって言ったじゃないですか、はい、なので標準語を喋ることがなかなかなくて、5年ぐらい5年間もされてたんですか？はい、やってましたね。楽しかったですか？楽しかったです。その時なんかやっぱりこうファンからのメッセージも読みながら、その自分がその時にハマってることもシェアできるし、うん、ファンの皆さんといろんな交流ができて楽しかったです。うん、そんなボアさんと、2人で今週も楽しくお届けできたらなと思います。はい、まずは1曲目をお届けしましょう。 NCT127 で Highway to Heaven。 My body's calling, calling. Keep it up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 . What I want, your body's talking, talking. Say what you want. Say what you want.When I wish you we survive, baby, I can't lie. Hit my line at any time. Girl, I wanna make your mind. Let's take some time. Skirt, pull up in the coupe, baby. Girl, I got your loving on repeat. And I bet you never had it like this. Real good loving, line up your wrist. Last call, are you coming with me? I got some things you want to see. Tell all your friends that you're busy. They know we got the chemistry. How about a body feels on me?Back, let me get the music.So bad, I'll make you last. And baby, I can't leave you alone. Music, I can't wait to love you all alone. Oh yeah, oh yeah. Music, the highway to heaven. On the 101, let's see just where it goes. Oh yeah, oh yeah. Music, the highway to heaven. NCT127 ユータのユータアットホームをお聞きの皆さん、
たまたまラジオでこの番組を聞いてくれている皆さん、この時間は僕 NCT127 ゆうたのワンポイントお知らせコーナーです。12月のテーマは NCT のロマンチックソングです。まずは NCT127 でフォーカス。一途な思いが切ないボーカルに向けていて、サウンドもアーバンな曲です。続いて NCT ドリームで Be There For You。 너의하루끝에늘내가ピアノとギターだけのシンプルな音色が愛の深さを引き立たせてくれます。そして最後は NCT U で My Everything。真っさらな雪の中をゆっくり踏みしめ、星を見ながら聴くとロマンティックな気持ちになれる曲です。以上 NCT のロマンティックソングでした。ぜひ番組が終わったらチェックしてみてくださいね。それでは引き続き NCT127 ゆうたのゆうたアットホームをお楽しみください。NCT127 ゆうたのゆうたアットホーム。NCT127 ゆうたのゆうたアットホーム、ゲストにボアさんをお迎えしています。今日お送りするのはゆうたーずパワープレイです。まあ、ちなみにですね、このコーナーはですね、テーマに沿った僕のオリジナルチャートトップ3を発表するコーナーなんですけど、まあ、今日はボアさんにもボアーズパワープレイボアーズパワープレイかっこいいですね。なんか強そうですね。強そうを発表してもらえたらなと思います。ちなみに今回のテーマはですね、はい、冬に聞きたいロマンチックウィンターソング。そうですね。じゃあまず僕から紹介していきましょうか。はい。冬に聞きたいロマンティックウィンターソングはですね、ナンバー3は、桑田佳祐さんの白い恋人たち。めちゃくちゃ良くて、冬が来るたびにこれ PV もかっこよかった。そうなんですよ。雪の中でピアノ弾きながら。そうなんですよ、はい、PV もまた良くて良かったですね。ナンバー2はですね、中島美嘉さんの雪の花ね、その2曲は本当に、うん、あの冬だなって思いますよね、はい、また韓国でもこうリメイクされて。そうですね、パッキョシンさんのヌネコ、だからどっちもいいですよね。良かったですよね、うん、あと私は中島美嘉さんの雪の花と同じ時代にあの一緒に活動してたから、紅白の時も一緒に出てたのかな。だからすごくあのリアルタイムでその歌を聴いてましたね。いいですね。じゃあ素敵な曲ですね。ナンバーワンはですね、はい、この曲は多分ボアさんも多分ご存知だと思うんですけど、はい、レミオロメンさんの粉雪。粉雪ね、これがすごく僕の世代で、僕がそうなんですよ、僕が中学校かなぐらいのに出た曲で、これなんかあのドラマか映画の OST、 ドラマだった気がしますけどね。ですよね、はい、なんでこう青春時代の冬ソングといえばみたいなところがありました。高いんですよね、あれキーが 高いんですけど、なんかカラオケ行く友達と歌っちゃうみたいな。歌っちゃいますよね、この曲は。そうです。懐かしい。懐かしい。ボアさんも懐かしいですか。懐かしいです。私はこの歌が出た時に日本にいたから、日本で一緒に音楽番組とかやってたから、よりなんか懐かしいなって、その時の自分をちょっと振り返られる。思い出もありますもんね、はいはい、そんなボアさんがじゃあ次、冬に聞きたいロマンチックウィンターソングの発表をお願いしていいですか。はい、はい、私が選んだ冬に聞きたいロマンチックウィンターソング第3位はマライア・キャリーの All I Want For Christmas Is You。 確かにこれは欠かせない、はい、これが流れるとやっぱり冬だな。先日かな、何かの撮影だったんですけど、なんかこう写真撮りながらかけてくださってて、わあ冬だなーなんて思いながら、本当にこの曲が流れると世界中クリスマスになるじゃないですか。なりますよね。すごくいい曲ですよね。素敵な曲です。そしてナンバー2はクリス・ブラウンの、はい、クリス・ブラウンさんの This Christmas っていう。おー、知ってます。
この曲私大好きで、この曲を聴くとなんかクリスマスだな、冬だな、まあ、どれもそうですよねあとなんかこれを初めて聞いたのがアメリカで活動する時だったんですけど、なんか全然寒くないクリスマスを思い出したり、ロスに行ったからクリスマスになっても全然雪降らないし寒くないし半袖だしなんかそうすごいですねそれは、はい、クリスマスそういうイメージがあります。そして第1位はボアのメリキュリーイエーイ。まあもう日本で言うと、はい、マライア・キャリーかボアかみたいなとこありますからね。本当そうですか。ありますよ。いやでもこの曲はこんなになんか日本での、クリスマスとか冬を対応する曲になるとは思わなかったんですけど、うん、すごく光栄です。すごい。あ、これ言うの忘れてました。僕のお姉ちゃんもすごいボアさんの大ファンで、うん、ダンスしてたんですけど、はい、そのダンスのきっかけがボアさんのバレンチあきっかけなんですよ。ドドントン、そうタイトなジーンズにねじ込んでたね。ねじ込んでましたね。はい、本当に。いやー懐かしいわということでですね、はい、ここでボアさんが選んだ3曲の中から1曲をお届けしようと思います。はい、曲紹介お願いしてもいいですか。はい、それでは皆さんお聞きください。マライア・キャリーで All I Want For Christmas Is You。 したのはマライア・キャリーで All I Want For Christmas Is You でした。 NCT127 ユータのユータアットホーム、まだまだボアさんへの質問いただいています。ここで紹介しましょう。紹介してください。はいラジオネームモコさん、ボアさん、ユータくん、こんばんは。私は現在韓国に留学しています。コロナのために家族と会えない寂しさや韓国語での意思疎通がうまくいかない悔しさを感じ、辛いなぁと思ってしまう時があります。うん、ボアさんは日本で、ユータくんは韓国でそれぞれご活躍されていますが、お二人は海外での生活が辛い時どのように乗り越えてこられましたか。うん、もしそのような経験がありましたら教えていただきたいです。
韓国は本格的な冬へと近づき寒さも増していきますが、お体に気をつけてこれからも頑張ってください、応援していますとメッセージをいただきました。あったかいメッセージですね、ありがとうございます。はい、アットホームなんでアットホームな感じでそうですね。でちなみにボアさんはこう海外での、もちろんアメリカに行かれたり、うん、日本に行かれたり、はい、いろんな国でこう活動されてきたと思うんですけど、やっぱりこう違うなだったり、こうちょっとしんどいなだったり辛いなっていう時があったと思うんですよね、もう僕が想像できないぐらいに。なのでそういう時ってボアさんはこうどういう風に乗り越えてきたとか、どういう風に気持ちを持ってきたとか、アドバイスがあれば。なんかでも今だからこうなんていうの、感じること、逆に、うん、昔は今みたいに LINE とかはなかったじゃないですか。そうですね、だから電話も国際電話で、うん、なんかメッセージもオンタイムでできず、なんか手紙を書いたりメールを書いたり、だからちょっとの時差があったんですよ、連絡の取り合いの中で、はい、うん、だからもう友達も家族もオンタイムで連絡することが金額的にも高かったし、できなかったから、うん、そういう時がちょっと寂しかったなって思うけど、今だと結構オンタイムで電話もできるし、メール、あのメッセージもできるじゃないですか、だからなんか便利な世界なりましたね、時代になったなって、うん、じゃあそういう時はやっぱりこうどういう風に対処してきたというか、うん、すごく大人っぽい話かもしれないんですけど、飲み込むしかない、なんかでき、何もできないから、だから逆に歌を聴いたりとか、仕事にもっと集中するとか、確かにそういう風に乗り越えるしかなかったかな、まあ、それはでもありかもしれませんね、まあ、このモコさんもこう留学してきて今寂しいっておっしゃってるじゃないですか、うん、でも多分モコさんも韓国に留学する意味というか、うん、多分その目標があってここに来たと思うんで、はい、確かにそれに集中してっていうのはすごいいいことかもしれませんね、はい、そうですね、たくさんのメッセージ本当にありがとうございました。ゲスト、今回ラストスパートとなりましたね、3週にわたってこうやってお付き合いさせていただきましたけど、まあボアさんと仲がいいという噂のね、まあ僕の同じメンバーの NCT テヨン君も、はい、テヨン君もいると思うんですけど、はい、どうですかね、テヨン君よりも距離が近くなれましたかね。テヨン君とは番組を2つも一緒にやって、最近もやられてましたし、最近も一緒にやりましたし、だからこう早く仲良くなれたと思うんですよね、はい、初めて一緒にやってもらった番組は一緒に生活しながら撮影したものなんで、なんかいっぱいこう農業とか、農業してました、鳥の育てたりとかしてましたよね。すごく体力的にも大変だった番組だったんですけど、そういう大変なものを乗り越えたからこそみたいなところありますよね。一緒に乗り越えたからより仲良くなりました、うん、確かに、ね、並びました、テヨン君とどうですか、僕の関係値は。あーそうですね、ま、今の瞬間は仲良くなれたと思いますありがとうございます、それだけでももう嬉しく思います。はい、そしてですね、はい、最後に改めて日本デビュー20周年のボアさんから日本のファンの皆さんにメッセージをお願いします。はい、もう20年間変わらないこう応援で一緒に乗り越えてきたと思うんですよね、一緒にこの20周年をセレブリーするべきだと思うんですけど、はい、今の時期を乗り越えてまた皆さんに実際会えることをとっても楽しみに待ってますので、その時まで元気な皆さんでいてほしいなと思います。はい、はい、ありがとうございます。まあ、僕ゆうたが最後にボアさんに質問させていただいてもいいですか。はい、この音楽業界をですね長く続ける秘訣というのはありますか。はい、秘訣は何だろう、まあ仕事ではあるんですけど、その仕事っていう言葉を乗り越えるくらいの情熱、愛情、あと自分がやっぱり音楽とステージが好きだからやり続けられてることだと思います。ありがとうございます。はい、そんな素敵な、ボアさん、さてお別れする時間が近づいてきましたね。早いですね、はい、お別れする曲はもちろんメリクリ2004年のナンバーですが、今年も日本はこの曲でクリスマスを感じているぐらい色褪せない名曲だと思います。ありがとうございます。はい、日本デビューから20年の中でも印象的な一曲ではないでしょうか。そうですね、やっぱりこんなに長い間皆さんからこう応援してもらえる
ってる曲なので、まあ季節を対応する曲って結構気持ちいいですね、うん、いいですよね、はい、これからも何十年聞き継がれる曲になると思います、はい、イエイ、はい、ちなみにですね、クリスマスはどういう風に過ごすことが多いですか？私意外と家にいることが多いです。一人でですか？一人とか友達呼んで、みんなでクリスマスパーティーみたいな、クリスマスホームパーティーみたいな、あ、はい、いいですね。大人っぽいシャンパンとか飲んだりとか、はい、飲んだりとか、あんまりこうクリスマスだとほらどこも混んでるじゃないですか、レストランとか。だからなんかそういう混んでるところあんまり行きたくないから、家とか、私の家でも、もう友達の家でもみんな集まってホームパーティーする方が多いです、はい、ありがとうございます、まあ、今年はね、皆さんもこのメリクリという名曲を聴いて素敵なクリスマスを過ごしてほしいなと思います。ぜひぜひ、はい、3週にわたって、登場していただいたゲストはボアさんでした。本当にありがとうございます。ありがとうございました、はい、それでは最後にボアさんから曲紹介をお願いできますか？はい、今年も皆さん素敵なクリスマスを一緒に過ごしましょう。それではボアでメリクリ。NCT127 ユータのユータットホームをお聞きの皆さん、たまたまラジオでこの番組を聞いてくれている皆さん、
この時間はインター FM だけのスペシャルコンテンツ60 Seconds with ユータ。1週間の疲れを60秒で癒していこうというコーナーです。ストレスを減らす Tips を毎回3つご紹介します。その1、コンサートに参加する。これは僕も早くみんなと会いたいですね。その2、恋人と笑い合う。そりゃストレスすっごい解消するでしょうね。恋人がいる人はぜひやってみてください。その3、景色がいい場所をドライブ。これは僕もやってみたいですね。ストレス解消になりそう。以上、今週の60 Seconds with ユータでした。それでは引き続き NCT127 ユータのユータアットホームをお楽しみください。 NCT127 ユータのユータアットホーム、ユータアットホーム。今週の NCT127 ユータのユータアットホーム、いかがだったでしょうか。すいません、なんかすごい、いかがだったでしょうか、毎回言ってる気するんですけどあ、でもなんか毎週なんか新たな気持ちで一緒におしゃべりしてもらったんですけど、はい、なんか意外と3週間早いなと思いましたね。そうですよね、はい、また次回あのもし私が必要でしたら、いやいや読んでください。いやいや、それはいつでもいつでも呼びたいですけどねそうだったらユータ&ボアアットホームになっちゃうよ。それも悪くないですね、乗っ取る形いやでもなんかアットホームな感じで、こんなになんか日本語喋るのもめちゃくちゃ久しぶりだったんですけど、うん、日本語もまだ忘れてないんだなって。もうすごく完璧で綺麗な日本語ですありがとうございます。僕自身もこうやってボアさんと直接お話しする機会が本当なくて、はい、今回が本当初めてだったんですけど、まあ、すごくこうオーラももちろんあるんですけど、親しみやすい部分も見せてくれて、はい、本当により一層このラジオを楽しくできたような気がして、本当にそうですよ、すごく私あの柔らかいいい先輩ですよ。いい先輩、自分で言っちゃった自分で言っちゃった。そう、そのぐらい本当に素敵なボアさんとこう3週ラジオを通して皆さんと楽しい時間を共有できて楽しかったです。イエイ、はい、本当にありがとうございました。ありがとうございました。これからも皆さんの声を僕にどんどん届けてください。メッセージは OD 内にある番組ホームページのメッセージホームで受け付けています。 Twitter のハッシュタグは英語でユータアットホームです。 NCT127 ユータのユータアットホーム、DJ は NCT127 のユタでした。次回も僕のお部屋に遊びに来てください。バイバイ、はい、最後合わなかった最後合わなかったさよなら、さよならTimes bad, yeah, that's on my. Nah, don't wanna get no matter. Yeah, yeah, yeah. This thing ain't you what I need go. Yeah, yeah, yeah. 지구말로는그거 LV. Yeah, yeah, yeah. 네 마음이 시키는 대로 말해도 대로 움직여도 된다는 말이야. 우리 끼린 달달하게 팍팍 shake out. 눈치 따윈 보지 말고 내가 벗으란 말이야. 걱정하지 말고 그냥 팍팍 믿어. 너만 그래도 돼. 못 내 그럼 너의 것이야. 내 옆에 놓고 붙어 있어 봐.